お疲れ様です。ラットですね。今回はですね、こちらのミラーデッキですね。で、やっていこうと思いますが、このデッキですね、僕が、約4ヶ月ぐらい前に YouTube で一回出したデッキなんですけど、まあ、結構前のデッキが強いんじゃないかってことで、以前使った、まあ、出したデッキなんですけど、まあ、こちらをですね、はい、使っていこうかなと思います。で、まあ、使い方意外とむずいっちゃむずいんですけど、まあ、慣れれば、結局慣れが大事なんで、まあ、むずいって言って、結構まあ、むずいとしか言われないんですけど、慣れたら、結構使えるんで、ぜひ使ってほしいなと、すごい思いますね。で、あと、今、なんか、ペッカが結構多いかな。個人的に多いんですけど、そのペッカに対して強いっていうのを自分の中で思ってまして、っていうのがあり、意外とありじゃんかなと、ありなんじゃないかなと、はい、思ってますね。っていう感じで、ここのホバリングは、まあ、プリンセスプラスのアイスピとかで、防衛かな。はいはいはい。で、ここの U の対決は、まあまあ、無視して、ここは、コウモリプラスのディガーで、この、攻撃しつつ、カウンターを、プリンセスを延命と。まあ、ここはウッドで処理されたんですけど、はいはいはい。で、回転が 2.3 でめちゃくちゃ速いんで、もう、ガンガン攻めていいですね。で、ゴレ絶対守れないだろっていうのが、まあ、毎回言われるんですけど、それは、あれですね、もう、守れます。はい、守れます。まあ、守り方は、まあ、その、ゴレと、当たれば早いんですけど、多分当たんないから、とりあえず、そう、さっき、グラチャで12勝目で、ゴレと当たって、まあ、ゴレに勝ったリプレイがあるんで、それをちょい、この試合の後にかな、はい、ぜひ、見てほしいなと思います。あと1629、まあ、遠いですね。遠いですね。ですけど、まあ、端前プリンとディガーとウッドで、はい、しっかり削っていきたいところですね。で、ここで足前プリンで、何が来るかな、ウッドか。まあまあまあ。はいはい。で、回して、なるほど。でも、これもまた回して、やば。相手めっちゃ攻めてくるやん。これムートが厄介ですね。けど、まあ言うので。で、気づいたらもう逆サイが折れてると。これ美味しいですね。相手が攻めすぎていたんで、まあまあダメージが入ると。で、ここのプリンセスも延命したいけど、ウッドでやられたのはしゃあないです。とりあえずディガーを飛ばして、ユンの出して、やばい。これはもうミラーですね。OK。そう、正直まだ今一回もミラー使ってなかった。けど、ミラーが、まあ、活躍するのがゴレ対決だったり、相手がゴレだったり、まあラバーっていう、まあ大型の時に、結構活躍するんで、ミラーは。やべ、まあ、トルネミスったけどもですね。はい、もう初めにトルネでキング起動しているので、まあ、結構楽に勝てますね。って感じで、とりあえず、まあ、ゴレのリップを見てほしい。これかな？これ。こっちか。いや、ペッカが12勝目で、その後がゴレか。でも、まあ、ゴレでいいかな。はい。多分、グラチャネの、0勝目一番初めの試合とかなんで、まあまあ相手がめちゃくちゃうまいとは言いませんけど、まあ一応ゴレに対してのリプレイですね。で、ここはエリポン飛ばすんですけど、ここでまあエリポン防衛のために何か出すと思って、裏に出したんですけど、何も出てこず、バイキング起動。まあこれはシャアなしですね。シャアなしで、まあ、足前プリンで削り、で、U のプラス、まあ、気持ちアイスピースね。相手がもうゴレ出したんで、ここで、ちょっと遅いですけど、まあ、コウモリを付け足して。でも、この130ぐらいの削りが、大事、大事。で、こっから、防衛ですね。でも、結構、やばいですね、この状況は。はい。ですが、ここで、このプリンセスを2体、ミラーを使って作成します。で、トルネで下げつつ、後ろの公園も処理するって形なんですけど、まあ、ここは、ちょいと公園が残っちゃって、みたいな感じなんですが、
まあ高回転なんでね、これも余裕で防衛できますと言ったところで、まあ鍵はこのプリンセスを2体ミラーで作るってところなんですが、このプリンセスの位置とかも結構大事で、もし相手がトルネードとか持ってて同時に処理されないように離して出すことが、はい、大事かなと思います。で、はいはいはい、でだんだん後半とかになればやっぱエリクサーが2倍になるんで、そのプリンセスとかも場に4体だったり、まあ多くても本当に5、6体とか溜まる時あるんで、もうそしたら無双ですね。マジでマジで無双で、しかも何がいいかな、30室当たった時がめちゃくちゃ美味しい、めちゃくちゃ美味しいし、すごい気持ちいいですね。3室をセパレートされてもトルネで固めて、ウッドプラスのウッドで8コスで9コスを処理して、しかもウッドでたまにダメージが入れれる時もあるので、まあ、そういったところですごいマジで楽しいデッキ、かつ強い格好を使うのが難しいっていうところで、まあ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 、まあ、しゃーなしですね、はい、でこのゴリに勝ったけどそんな綺麗じゃないな、負けそうやんってなるわ、負けそうっすわ正直。はい、まあでもこんな感じでちょっと出だしにダメージ受けすぎたっていうのもあるんですけど、まああとは落とされたのか、落とされて、おや、まあ、後半さてはあれっすね、マジで相手がムーブだっただけで、これはまあこれでただ勝っただけっすね。はいはいはい、これじゃないな、これじゃない、12勝目のこちらですね、こちらのペッカ、相手はまあベスト6100で20勝してて、まあうまいんじゃない、戦闘日も53回勝ってるって結構多分すごいと思うので、こちらですね、こちらを見てほしい。いやマジでペッカー、そう陸行きが自分 U のとあとまあミラーかなしかなくて、ペッカーが結構しんどいように見えるんですけど、ここを見てほしいですね。でまあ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 、ここはしっかりプリンセスで、はい、防衛していきます。でここも左はアイスピリーか、アイスピで防衛してここで攻めですね。でここ相手はペッカーも割いてきたんですけど、なんかエリアと同じように見えて、僕今8個さるんですよね、8やって相手が4とかで、やっぱ高回転な分エリアドがいいですね。でここはまあまあ一回置いてと、でどうするんで、暇だったらまあウッド転がしてもいいですね。でも相手がフキアとか持ってるから多分今回は使わない感じですね。でここの U の抜け方なんですけど、アイスピをここに、ここのタワーの横に出してあげます。そしてそしたらなんか U のがなんか変な行動するというか、ここに出してあげるとこんな感じでここに来てキングで吸うことができるんですよね。だから突進するんですけど、アイスピで凍ってって感じで、なんか普通にまあアイスピとスケルトンとかで防衛するときも結構タワー横にアイスピを出してあげるといい感じに守れるかなと思います。でここはもうカード回してですね、カード回してもうアイスピコウモリのウッドというの、ここがすげえ強いですね。でもこれでまあユーノが入ると美味しい、美味しい。ここ結構攻めすぎちゃっててユーノのダメージ受けちゃうんですけど、まあまあ、まあキングも起動してるんで、そう結構前、ちょっと前の、はい、情報修正でキングのキングタワー、普通のタワー、まあタワーのダメージが上がったんで、結構トルネがすごい個人的にはいいかなと思ってますね。でここでまあプリンをミラーで、相手がザップとファイボなんで、まあファイボでは処理されるんですけど、ウッドじゃないんでプリンセスが結構相手からしたらしんどいかなと思います。でここはまあまあ危ない、危ないですけどね、はいはいはい、この高回転生かしてまあ守ってきますね。でプリンセス出してさあまたファイボ打たれるんですけど、もう2体目が、ね、出せるっていう。でここのプリン延命したかったんですけど、まあ、延命できずと。
こうウッド飛ばして、それと同時にディガーで、まあ少しずつ、本当に少しずつなんですけど、この削りが大事っすね。削れないとまあ勝てないんで、これはいはいと。で、あと900とかなんで、で、あともう500とかになったら、ワンチャンもうディガーミラーとかして、一気に削るっていうのも、すげえありかなと思います。はい、で、ウッドでこれ削り、あと、ウッド6回ぐらいで終わるから、ウッド6回か、まあディガー飛ばして、ナシマヤプリンはまあ読まれ、いうので、ウィザードを溶かそうとしたら読まれ、けど、あと510ですね、ちょうど。ここも防衛いらんのんじゃねってことで、ディガーミラーして、ウッド転がして、あとはもう、これで終わりかな。よいしょ。あー、けど、あいつは防衛でザップ使ったんで、もうコウモリが無双して、はいはいはいと。これもディガーとウッドで終わりですね。みたいな感じですね。はい。なんで、まあ、こう書いてなんで、もうカードを回して回して回して、結構やれば、もう、なんかなんとかなります。はい。なんかなんとかなります。全部、なんとかなります。ということで、まあ、今回はですね、こちらのミラーデッキの改めて紹介となりました。よければ皆さんこれを使ってもらえたらなと思います。またチャンネル登録の方もよろしくお願いします。では、バイバイ。